今日は朝6時から今1時だから18時間ついにやりましたね。まず日経をきれいに切って、1回出してまたカードにトランプがカード型にして、で撮影10時までやって、で残りでこうテープ、あの大きいテープにのこう板状、糸状にして、これで思考実験ですね。まああれで論文かい考えて書く人もいるんだけど、まあ、思考実験、製品開発とか、なんかあれがなんか抵抗みたいな感じ。製品開発、分かってると思いますけど、動画開発なんですよ。動画開発、すべては。あの新聞を丁寧に切るのも、あのいっぱいあの展示会の招待券いただいたんですけど、全然行ってなかったんですけど、あれをカード資料で撮影たくさんして、あとはがきも映像化できましたんで、ね、関係者の方ありがとうございました。あと今日はミニ牛丼2つ食べてちょっと栄養取りました。あの本は買いたかったんですけど買えましたし、ちょっと栄養の方を入手しました。何度も駅に行って置いてご迷惑をおかけした社長様、先生が、まああれは僕と同じように切るか見るか取るか、まあ僕はトランクね入れてないんですけどね、トランクルーム借りてないんで、本当はまあ借りれる経済的余裕がないっていうかね、まだまあ部屋が1個空いてるんです。本当は全部資料取っておきたいんですけど、なかなかね、そこがまあ医薬品も含めてですよ。でも3つ目でした。数学理論物、まあ日経で世界全体の状況を把握するっていうのが、ね、目的だったんです。あと展示会の顔のあれ綺麗に資料化しましたけど、まあ映像化しますよ、仕事で映像化しますよって言いたいところですけどね。そこまではもう。最初に言うの、まあコンピューターの開発もしたいって思うんです。コンピューターじゃなくても何だか。これでまず。最初1個の部品にこれに合わせてこれに合わせてこれに合わせて、でできたものを売るっていうね、それしかないなと思って、何々を作るっていうのもいいです。できたもので機能を考えて、それもありだなと思って、なんかこの間逆算して、あれ形をまず把握して逆算してこう入れていくっていうのもあるんです。製品は難しいです。まあ、動画もなんですけど、動画も実はたまたまできてるんですよね、これ。たまたまできてる。別に動画作ろうと思って
生きてきたわけじゃないんです。たまたま動画になってしまったんですよ結局。これも製品開発、動画開発だったんでしょうけど、別に動画開発したくてしたわけじゃなくて、たまたま動画になってしまったんですよ人生で、うん、だから製品ってそんなもんだと思うんですよ僕は。たまたまこう味ぽんになってしまったっていう、ね、人もいるんですよ、うん、だと思うんですよ。それがたまたま健康に良かったみたいな、これもそうだと思いますよ。これを作ろうと思ったんですけど、これがたまたま健康、体に良かったっていう、そんなんだと思います。僕はいろいろの YouTube がやったら楽しい。はい、今日スキアで18時間やったよ。全然まあ僕が宣伝すると1日何千万も売り上げ増えると思うんですけどね。まあ部屋代1万ぐらいでしょ、儲けるのが数千万です。でもどっかで損失が出てるかもしれない。一番面白かった組に1票を入れてもらい、会場の皆さんには面白いと思った組にボタンボタンを押してもらい、投票数が最も多かった1組が一般審査員で1票獲得となる。そして各ブロック最も多く票を獲得した1組がファイナルステージへ進出となるのだが、最近池袋にもあれがお笑いがなくてもない、音声はすでにデジタル化されていると思っていたのですが、実際はそうではありませんでした。音声を私たちがデジタル化するのは想定外でした。デジタル化作業がどれだけ大変だったのか教えてくれたのは、 NASA で音響エンジニアをしているフレック・ワイズマンさんです。だから人生を数式に例えるとか、人生で勉強した数式を並べるとかね、政府はこういう形で保管されていました。ここにチャンネルの一覧があります。一緒にディレクターはチャンネルの2番、ライトディレクターは3番、管制室にあるさまざまな制御書きの音声がチャンネルごとに保存されていました。録音されていたのは役職ごとに分かれた音声です。これがテープです。リズムも分かりませんが、ここに3本チャンネルが並んでいます。お父さんちょっと声出さないで、うるさいから。シーズンエンドのこのレースを見ていると、電気自動車。
結局この着陸者の方っていう感じですね。そうですね、やっぱりね、強いドライバーが強いんだっていうね、そういった部分が出てるレースなんだなっていう、ね、野菜いっぱい食べていいです。昼はキャベツ食べました。キャベツを EV の生かし方、はい、この電気の生かし方が分かってるドライバーっていうところでは強いでしょうね。さあ、またイエローフラッグがどこかで出ているんです。マックス・ギュンターですか。あー、ロックアップさせてまっすぐ行ってしまいましたか。今とんでもないイン側からずっとまっすぐ行ってしまいました。どういうライブで、あれですね、インに飛び込んで向こうに F1、ホンダはいいです。レッドブルホンダがいい。完全にあの路面のグリップとそれからタイヤのグリップを読み違えてますね、スピードとね。そんな感じがしました。さあ、ただイエローフラッグはすぐに解除されていますので、現在はオールグリーンというパック上です。いやー、フラフライン数3秒までキャッチしましたね。ねえ、この時間からね、非常にいい走りしてますね。さあ、そしてこちらの今混戦状態になっているのはエバンスもいますが、今シムスを先頭とする2位争いが集団になってるんですか。シムスは逆にちょっとパワーが全国的に厳しいですね。そうですね、ちょっと根津恵美の方がパフォーマンスがありそうで、うん、なんとかね、オーバーテイクしたがって、ね、はい、そして DS テチータとアウディスポーツアットシェフラーとの今トップ差なんですが、9ポイント差、チームタイトルは9ポイント差まで迫っているんですが、まだ DS テチータの名前。さあ、このまま行くとチームタイトルで DS テチータは手に入れることになると、まあ、史上初、DS テチータとしては史上初ダブルタイトルということも見えてきました。去年はドライバータイトルが取りましたけれども、チームタイトルは取れませんでした。電気自動車いいね、いい。よりパワーアップ、そして、はい、途中で車の乗り換えというのも変わりましてね、最初から最後までずっと1台の車で戦うというのも今シーズンから、そういった意味では本当に今シーズンからいよいよ本当にあの本格的な何かフォーミュラーカーのレースにちょっと携帯としては近くなりましたが、そうですね、各国のチームね、ドライバーともに育成された感もありますしね、はい、そして、おーっと、こちらは当たったがマッサですか。ちょっとまだ入りきれてないんですよね、はい、まあ、ただそこまでのダメージはなさそうですかね。頑丈ですね、このフォーミュラーは。さあ、あと残り3分を切ってきましたよ。さあ、プライニス 13%、シムズ 13%、上位は 13% ほどでしょうか。日産のローランドがちょっと 12% を迎えたのが早いようです。そうですね、この中ではね、ディグレスがね、ポイントを上げたいんですけど、もう上げてもチャンピオンに追いつかないなっていうところもね、そうですね、チームから情報は来てると思うんですけど、ね、はい、ドライバータイトルとしてはちょっと厳しいんですが、なんとか狙えるんだったらチームタイトルだから、アップにはあともうちょっともう一踏ん張りしてもらいたいところがあると思います。そうですね、2台踏ん張りですね、まあ、2台束になって順位が上がればですね、9ポイント差は今出てますが、9ポイント差はひっくり返せなくはないと思います。いや、でもただね、やっぱ同じ速さの車でね、多少誰か仕掛けてた時に何かが起こるっていうのは、そこをついて順位を上げていくしかないんですね。そうですね、まあ、ただこれもうみんなアタックモードは使い果たしていると思いますから、もうここからのね、ちょっとアタックモードはアスピレーションはできません。そうですね、はい、サバンクラブみたいな感じになってます、はい、こうなってくるとやっぱりもうとにかくこう前を抑えたもん勝ちという感じには見えますよね。そうですね、この集団の後ろでね、うん、ベルニーがね、とにかくただ一人慎重に走ってると。あ、おいしそう。